こんにちは。チベットディストリクトではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はガンディポラとナムギャルソイによる教授祈願法要にご臨席になりました。ペンバスン主席大臣はバラコピとフンスールのチベット人居住権の公式訪問を終えました。ケンボスナムテンベル議長とペンバスン主席大臣は第105代ガンディティパの教授祈願法要に出席しました。フォルカ・トゥルク国連高等弁務官は国連人権理事会でチベットにおける人権侵害を強調しました。ナムキ氏はスイスで力強いメッセージを発信し、欧州人権擁護活動を終了しました。サンゲキャプ中国連絡担当官は中国における宗教迫害に対する抗議に参加しました。チベット博物館はダライラマの生涯に関するアメリカ巡回展を終了しました。第58回国連人権理事会開幕に合わせ、チベット人がジュネーブで抗議活動を実施しました。見通し初の気象の水曜日にナムギャルソイの僧侶と元僧侶がガンディボラのスタッフとともにダライラマのご自宅で教授祈願法要を捧げました。住職のカムトクリンボチによって執り行われたこの儀式はダライラマ5世による不信の聖髄授与の儀式に基づいています。法は感謝の意を表し、チベット人及び世界のために生涯を通じて尽力してきたことを振り返り、心の平和、科学的な対話、チベットの知恵の重要性を強調されました。そして中国において仏教の教えに関心を寄せる人々を含め、引き続き他者に対する生涯にわたる献身を改めて表明されました。王が住居にお戻りになる前に真実の言葉を唱えて儀式は終了しました。ペンバツン主席大臣は2月20日から23日にかけてバラコピのチベット人居住区を訪問し、住民との交流を通じて地域の課題に対応しました。ティキルハソル、チョコル、ルクサムの各チベット人居住区にあるさまざまなキャンプをめぐり、各種事業の落成式に出席し、学校、僧院、福祉施設を視察しました。主席大臣はチベット人社会の福祉への揺るぎない取り組みを再度署名し、中道アプローチやインド政府の支援、インフラ整備の重要性を強調しました。また、学生たちを激励し、地域社会の結束と責任ある指導力を呼びかけました。地元住民から温かく迎えられた今回の訪問は、バラコビへの公式訪問の第2回目となりました。2月25日、ペンバツン主席大臣はバラコピで地域のチベット人と面会し、第16期内閣の優先事項について説明するとともに、チベット亡命社会に対する中央チベット政権の取り組みを再確認しました。主席大臣は統治、教育、福祉政策の重要性を強調し、団結こそがチベット人の最大の強みであると訴えました。主な内容には、中央チベット政権の記録のデジタル化、仏教拠点の地域言語への翻訳拡充、中道アプローチの推進が含まれています。また、誤った情報への警戒を呼びかけ、チベット人に正確な情報を把握するように伝えました。質疑応答では若者の参加、雇用問題、居住の持続可能性、農業問題についての懸念に触れ、チベット運動への積極的な参加を促しました。2月25日、ペンバツン主席大臣は、フンスーラブゲリにあるゾンガル主殿総院で行われたチャムとして知られる仏教舞踏の儀式に参加しました。僧侶たちはダライラマ法のご教授とチベットの自由を祈願する神聖な儀式を執り行いました。翌日、主席大臣はフンスールにある14のすべてのチベット人キャンプを訪問し、インフラや住宅に関する地域の課題に対応しました。また、チベット人居住区の強化には団結と共同の努力が不可欠であることを強調しました。今週月曜日、第105代ガンデンティバであるジェツン・ロプさんとジェペル・サンボシの教授祈願法要がバラコピにあるセラメ・トゥサムの林総院で行われました。この式典には、ケンポスナムテンベル議長、ペンバツン主席大臣、チベット国会議員、元大臣、地元のチベット人指導者らが出席しました。その後、議長は、
テクンカ輸送員を訪れ、故アヤントゥクリン墓地へのための祈祷会で哀悼の意を捧げました。主席大臣は南部の2つのチベット人居住権の公式訪問を終え、チャンディガルに向けてバンガロールを出発しました。第58回国連人権理事会において、フォルカー・トゥルク国連高等弁務官はチベット、東トゥキスタン、香港における人権侵害について深刻な懸念を表明しました。トゥルク氏は中国が弁護士、活動家、ジャーナリストを漠然とした刑事責任の下で恣意的に拘束していることを非難しました。チベットについては、証言の自由、宗教の自由、チベット人のアイデンティティを侵食する教育政策に対する厳しい制限を強調しました。また、香港の国安全保障法が市民の自由を抑圧していることを批判し、東トゥキスタンで進行中の組織的な弾圧を指摘しました。トゥルク氏は中国に対し国連の勧告を実施するよう促し、国際的な説明責任を求めました。ジュネーブのチベット事務所はトゥルク氏の発言を歓迎し、中国に対し世界的な圧力をかけ続ける必要性を強調しました。2月21日、元チベット人政治犯で活動家のナムキ氏がチューリヒで200人以上のチベット人を前に演説し、12日間にわたる欧州での人権擁護活動を締めくくりました。このイベントはスイスのチベット支援団体によって開催され、中国統治下におけるチベットの今も続く困難に焦点を当てました。ナムキ氏は投獄や拷問、亡命に至るまでの過酷な経験を語り、中国によるチベット文化と教育への弾圧を強調しました。そしてチベット人の若者に対し、チベットの文化遺産を守りながら、チベットのために声を上げるよう訴えました。ナムキ氏の演説は聴衆に深い感銘を与え、国際社会からの圧力を継続させる必要性を改めて認識させました。この活動を通じてナムキ氏は国連をはじめとする国際社会でチベット問題を訴え、チベット人コミュニティを奮い立たせました。2月22日、欧州駐在中国連絡担当官のサンゲキャプ氏がスイスのバーゼルで中国のクリスト教団体が主催した中国の宗教迫害に反対する抗議デモに参加しました。このデモは2024年に吉林省で起きた信者の大量逮捕や拷問、殺害の報告を非難しました。サンゲキャプ氏は連帯の意を示し、習近平政権下での強制的な寄宿制学校や文化的抹殺を取り上げ、チベットの長年にわたる抑圧を強調しました。また中国政府の政策に対して迫害を受けているコミュニティが団結し、共に抗議する重要性を訴えました。30人以上が参加したこの抗議デモでは、宗教の自由と中国による人権侵害に対する世界的な取り組みの強化が求められました。情報国際関係省の管轄下にあるチベット博物館は2月3日から24日まで4つの州で開催されたダレイラマの人生と公約に関するアメリカ巡回展を成功裏に終了しました。この展示はミネソタ、ニューヨーク、ウィスコンシン、シカゴのチベット人コミュニティセンター、大学、美術学院など12カ所で行われました。シカゴチベット人コミュニティセンターでの最終イベントには、ノースウェスタン大学のケンパラ教授とスコーキ市のジョージ・バン・ドゥセン市長が参加しました。チベット人協会との協力で実施されたこの巡回展は、ダレイラマの90歳の始まりを記念し、現地のチベット人や外国人に法のご尽力を理解してもらう機会となりました。第58回国連人権理事会開会日の2月24日、スイスとレヒテンシュタンのチベット人コミュニティは、ジュネーブの国連本部前で抗議活動を行い、中国のチベットにおける人権侵害を非難しました。フォルカー・トゥルク国連人権部長は、残虐行為を防ぐために人権を守ることの重要性を強調しました。チベット事務所ジュネーブの人権擁護担当官であるプンソクトプゲル氏は、抗議演説を行い、チベットにおける弾圧、チベット人の子どもたちの強制同化、訴因の取り締まりを訴えました。また、中国の人権記録を批判し、国際社会に行動を促しました。このデモには40人の中国系キリスト教徒を含む80人以上が参加し、中国の広範な宗教迫害に注目が集まりました。チベット事務所ジュネーブは4月8日まで開催される会期中、国連加盟国への働きかけを続けています。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。